佐島町は、茨城県佐島郡にあった町である。2005年3月22日に、岩石と新設合併し、万東市になり消滅した。1956年に、靴掛け村と富里村が合併して、調整を施行。佐島茶の産地であるところから、新町名は、佐島町とした。1957年に、石毛町の一部を編入した。2005年、 いわゆる平成の大合併により、隣接する岩石との新設合併により、万同市となり、独立した調整はなくなった。町域は日立大地を構成する大地の一つである、佐島大地にあり、標高20メートル前後の平坦な土地が全体に広がる。北東端は飯沼を干拓した水田地帯である。主要産業は農業で、土地の大部分は、 稲作が行われる水田や、麦、茶、タバコなどの畑作地として利用された。特産の茶は、陶器の作物を季節風から守り、土壌侵食を防ぐために、畑の境界に植えられたことが始まりで、19世紀中頃の高化年間に、下田村の庄屋であった中山元成が、地元農民に生茶を奨励したことから、茶の栽培が地場産業となり、発展して、 佐島茶と呼ばれるようになった。佐島郡南園を流れる利根川に、目吹大橋や堺大橋が加強されてからは、東京方面へ出荷するための近郊農業が行われるようになり、ビニールハウス栽培によるキュウリトマトなどの野菜の供給地となった。南東部に位置する靴掛けを中心とした戸干水大地には、工場用地、住宅地、商店街が集まる。 ありがとうございます。